はい、わあ積もった君島の積も上がり、リーチ積も、ドラドラ裏、2004戦の上がりとなりました。チューンドラドラ、これテンパネして5200点ですね、はいはい、でもお、傭兵の積も、リーチ積もトン赤4000オール上がりとなりました。これでかいですね。今通った地層町、あー大きい、君島の積も上がり、はい、タンヤオ赤さん4000は4000オールの上がりとなりました、うん、君島の上がりとなりました。タンヤオ赤赤引いて、おー、あー、めっちゃいい方積もった。一発リーチ一発もピンフジュンちゃんドライチバイマン8000オールそれとも上がりリーチタンヤオドライチリーチツモドライチ2000オールのつも上がりとなりました。うん、あ、積もりました。井出のつも上がり、サウラドラはお2枚乗った。リーチツモタンヤオウラウラ2004戦のつも上がりとなりました。初蹴ってきました、うん、ダブリー初ドラ3ウラウラ、また倍満だ。え積もった。いた。ブレイチ。さあマリちゃんのつま上がり。ウライチ。ライチでかい。リーチつもイーペーコ。はい。赤ドラ。はい。裏。3600のつま上がりとなりました。マリちゃんの上がりとなりました。リーチピンフ裏が乗りましたね。はい。3900は4500。はい。はい、リーチときました。はい。リーチインワンがで、ね、場に2枚切れました。サイトテンパイ。あ、行きましたね。チーマン切って、はい、4着がマイナス30って感じですね。はい、あ、上がりましたね。最後の3万が出た。はい、わあ、でかい。あ、積もった。おっ、でかい、でかいっすね、これ。今、リャウンソーしか積もやまなかった気がする。いや、めちゃくちゃでかい。リーチスも、オマウラ、4000オール。だってもうこれで、ほぼ2着並んだんで。はい、ちょうど8000、そうかそうか。そう、今、4000オール、あ、積もった君島、ハク、トン、ドラドラ、4000は4300オールのつまがり。はい。ピンがどうなるか。あー、転売しちゃったー。これは出る。あー、しょうがない。さあ、斎藤リーチと行きましたが、これが君島への当たり牌。ピンフ、ドラ、赤、3900点の上がり。お疲れ様でした。お疲れ様でした。大逆転ですね。うん。本当に、何三局、まあ、迎えるまでは、結構苦しい位置でしたけど。手配はずっと苦しかったので、最後の親でもう勝利しかないやんって感じなんですけど、何三局もね、最初の方は天敗量とか流局とか、はいはい、それ粘って粘ってチャンス聞いた感じですよね、うん、そうですね、そこまでなんとか粘ろうっていう、最後の親にもう全てかけようぐらいの気持ちで打ち合いました。そしたら、ね、リーズも大裏上がった後に、なんかもうとんでもないハイパー来て、はい、あれは勝てって言われてるなと思った。トンシロリャンゾー。そいつ。あれだけはそうですね、恵まれましたし。はい。ていうか、我慢したかやったというか、うん、粘ったかやったのもあり。だってあの展望状況で、斎藤さんと井出さんが上下の並びって、もう大体負けですからね。なんか、95% くらい無理かなって思っちゃいそうな。ずっと斎藤さんにポイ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 泣かせちゃうから、シャーとか、あの、厄介とか流れた瞬間にもうきっちーって思いながら、はい、打ってたんですけど、もう親では先生リーチ打ってたりとか、あとはまあハイパーに生まれて、ドラドラ、うん、ドラトンシャンポンとかが良かったです。いやでもなんか耐えて勝ったっていう感じがあってすごい良かったですね。耐えすぎてちょっとあの時間とか打つ時間とかちょっと長引いてしまったんですけど、全然そんなのは気にしないでください。本当に面白かったです、うん、はい、というわけで、では最後までご視聴いただいた皆様に一言お願いいたします。はい、ここまでご視聴いただきありがとうございました。そうですね、私の中にも課題がたくさんあったというか、もう1半チャン目かなとかのちょっとこれやらかしたなっていうのが大きくあるので、もうそれずっと引きずっちゃってて、あんまり今も喜べてないぐらいのちょっと失礼かもしれないですけどっていうところもあるんですが、あの無事というか通過できたので、次も頑張れるように、次も勝てるように頑張っていきます。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。君島選手でした、それでは最後1位の井出選手お越しください。ちょっと呼んでもらっていいかな。
はい、井出選手、お疲れ様でした。お疲れ様でした。もう井出選手はね、もう1回攻めも決まってましたね。うん、ああ、まあそう。おやばい、おやばいで。はい。ちょっと手が入りすぎて。2回戦目もね、なんか万が一の敗退とかも、マリシューがトップに立ったことによってね、もうなくなったんで。ああ、そうですよ。それで安心して、うん、なんか、うん、その割には、めっちゃ長引いちゃって。いやまあでもなんかもう泣かせようとしてるんですけど、泣かせられる範囲持ってなかったんで、持ってなかったしょうがないです。なりきってもそうです。なんか やたらヒットしないなと思って、そうですもう全種類打った気がするんだけど、そう打ったんですけどね、斉藤さんが結構苦しいところから頑張ってたんで、あのスーピン泣かせでもうベストだったんですけど、その後ね、あの上がり範囲も追ってこなかったんで、最初ね6球ピンだったんで、6球ピンからパワーピンとローソンのシャンポンに変化したんですけど、はい、山にはいたんですけど、誰も9ピン切りましたもんね、私その後ね。そう、あ、手出し入った時9ピン切りました、ね、なんか9ピン切ったけど、違うか、違う、違います、9ピン、はい、違う、手代わりで9ピンになったんですよ、6球ピンからシャンポンに、うん、まあ持ってなかったです。あ、持ってなかった、はい、そう、しかもね、誰が掴んでも割と出る範囲だったんですけど、誰も掴まずにみたいなことがずっと長くて、うん、はい、まあでもなんかもう2回戦目はなんか王者の余裕というか、いやー、うん、無駄に長引かせちゃったなと、ウィニングランですよ。まあでもなんかどっかで張ってピュッていければよかったんですけど、なんか張る前に仕掛けが入ったから、まあじゃあ任せるかを繰り返してるうちにこうなっちゃった、うん、そうですね、まあ別に無駄にわざわざ打たなくてもいいですからね、はい、そう、うん、決め手にかけてました今日はね、あの多分ね、将棋ファンの方も応援にくださってきていたみたいで、はい、はい、なんか結構応援のコメントもいただいておりました。はい、では、はい、井出選手、あの最後に応援してくださった方に一言と、ベスト32への意気込みお願いします。どこ見ていいですか。あ、はい、長丁場応援ありがとうございました。なんか最初のちょっと貯金が大きすぎて、2戦目何やってるかよくわかんなかったですけど、まあ。次も、まあ、この調子まで楽だったらいいんですけどね、まあ、ここまではうまくいかないと思うので、はい、精一杯次は上がりを取りに行って勝ちたいなと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。井出選手でした。では